5点と。はい、OK。やべ。いい子やね。はい。OK、いくよ。おいで。おいで。好きね、あんたも。あんたも好きね。ほら、回転させろ。ほら、楽しいね。メリーゴーランドやん。あんたも。おはようございます。今日は、コスモちゃんがお家に来て、9日目でございます。だいぶ慣れてきまして、ヤチヤさんとも仲良くなれそうな気もしますけども、ちゃんとチャチャさんを優先して遊んでご飯もあげて、コスモちゃんを次に可愛がるってやつやね。ね。なので今日はコスモちゃんにね、遊んで、はいはいはい、ごめんなさい。遊んで、触れてみようかなと。ちょっと僕、触ってみようかなと思います。まあ、だいぶね、もうご飯おじさんとして認識もしてくれてるんで、まあ悪い人じゃないとは思ってると思います。タッチしていきます。では。コスモ先生。はい。よう喋るね。よう喋る喋る。はい。おい。かそうですよ。そう先生ほら、ごめんなさい、これ入る？うん。起きた。ほら、先生。ここ。顔出してもったら。えらい。どうじゃん。すいません。ちょちょで。はい。尻尾ピンってなってないけどね。ちょっと怖いか。はい。あなたあなた。はい。じゃあケージに入ろう。はい、ちょっと怖がってるね。やっとこうか。はいはい、どうぞ。食べてください。やっぱ若干びっくりしてるね。ケージの中でご飯を食べるもんと覚えてくれました。ご飯でケージに入れたんで、チャチャさんも呼んでみましょうかね。おいでー。はい、どうぞ。まあ、ゆっくりしておきましょうか。のそのそのそ。この部屋を開放して出入りできるようにしとこうかな。チャチャさんがね、がっつりもう慣れてる感じではないですよね。なんかメンチ切ってるようにも見えるけどな。なんかお前何やってんだよここでっていう、まだコスモちゃんの寝顔を見たことないんで、まあ見れるように安心してもらえたらいいですけどね。ね、
じゃじゃん。ゴロンして。ゴロンは。ゴロン。来る？腕見る？あぐらんでいいよ。グングングン。ちょっと、トイレ操作して。大丈夫ね。ずっと見てたけど、仲良くなれそう？そこ開けとっけん。また行くのね。おはようございます。10日目の朝です。どこ行けどこ行けよ。こっちこっちほら。こっちこっち。こっちで、こっち来たら。来た。よいしょ。来たら。あー、しっかり。こそさん、ほら。こそさん。あ、どこ行った。もうちょっとわーってせんと、そんなぐうたらしてからもっとわー、来た来た来た、おー来た、先輩見してあげり、コスモちゃんに遊び方をこんな感じでございます。まあ開けてますけど、僕がいる時だけですよ。僕が家にいてなんか作業してる時だけ開けてるっていう状態。空間を行ったり来たりしたらいいかなとは思ってます。そんな感じです。まあチャチャさんもしょうがないよね。知らんやつが来ていきなり一部屋もらったら、そりゃ腹立つよね。そんな感じはする。あとまあコスモちゃん最初シャーとか言ってたんですけど、あとビビってたりしてたんで、なんか触るのダメなんかなって思ってたんですけど、まあ全然もう触れるようになりましたね。一人っ子とかだったらもう全然問題なく飼えるかなっていう感じの子かなと思いますね。他の猫ちゃんと混じるとやはりちょっとおっかなびっくりするこうするんで、いじめられる対象になるのがなんとなくわかりましたです。以上です。ねえこっちゃん、はい、入っておい。